ン、シシー、どうも、シダです。本日もマリオカート8デラックス実況やっていきたいと思います。よろしくお願いします。ってことでね、さあ、ということで、本日も第4弾、タイマン企画やっていきたいと思います。よろしくお願いします。ということでね、本日第4弾ということで、まあちょっとね、先週ね、まあなかなかに、まあ1000人とか到達しなきゃいけなかったので、なかなかにね、やる機会なかったんですけど、本日ね、やる時間が取れたので、本日はね、まあ、このね、フィーヤと、対戦していこうかなと思いますので、ぜひともね、皆さん、ね、自分もやりたいよって方はね、ぜひともね、チャンネル登録、そしてね、高評価、押していただけると、幸いです。はい、基本的にね、チャンネル登録者のみ、限定でね、タイマンやらせていただこうかななんて思っております。まあ、僕の優しさであれば、まあ、一応ね、まあ、登録してない人でも一応まあできるようにはしたいけど、まあ、でもね、なるべく登録した人のみで、やりたいと思ってますので、皆さんね、ぜひとも、チャンネル登録必須なので、ぜひともよろしくお願いします。ということでね、行きましょう。もうここ最近ね、あのめちゃくちゃなぐらい自分めちゃめちゃ弱いんですよ。めちゃくちゃ弱くて、あの本当にあのシャリになんないっす。めちゃめちゃシャリになんないっす。あの本当にシャリになんないぐらい、ここ最近ちょっとあのラウンジとかやってるんですけど、もうやばいです。うん、もうやばいんでね、もうちょっとね、まあ、そろそろね、まあ、強くなりたいということで、はい、頑張っていきたいと思いますんで、よろしくお願いします。ということでね、行きましょう。お、なんかめちゃめちゃ距離離れているが、まあこのまま、しっかり独走していくといったところでございやす。ということで、もうなんかね、まあ、フィーヤからあらかじめ、まあ、伝言いただいてたんだけど、なんか全敗したらごめんねっていうことをいただいたんですけど、まあ、全然ね、もう大丈夫です。僕ももう、なんていうの、大して強さじゃないから、別に どっちにしても。今まで、なんていうの、もう2回ぐらい負けてるんで、このタイマン企画。このタイマン企画だい、2回ぐらい負けてるので、私。はい。なんでね、まあ、ちょっとね、まあ、勝つという名目も大事にしつつね、まあ、視聴者さんとの、まあ、コミュニティの場としてね、ぜひね、この、機会をね、もっともっと増やしていきたいと思ってますのでね、皆さんぜひともね、よろしくお願いします。ということで、一時間振りよーし、まずは一勝いただきました。オッケー。ということで、第2レース目いきましょう。さあ、ということで、第2レース目やっていきましょう。第2レース目は、エキサイト、エキサイト、エキサイト、バイバイバイ、クアウ、いきましょう。スタートということでね、もうちょっとテンションがめちゃめちゃなぐらいにおかしいんですけど、まあ平常通りなんでね、大丈夫ですといったところで、さあ、まずはね、1勝しましたけど、ちょっと、ちょっと怖いね、その緑コーラ。緑コーラちょっと吸いたくないね。ということで、あ、吸わせに来てるね。さあ、吸わせに来てるけど、まあエキサイトバイクはなんとでもなるんで、はい、毎回毎回走ってるので、私はね。はいはい、まあまあまあ、フィアが危ないね。まあ、大体ね、まあ、僕ね、視聴者さんとかね、まあ、知ってる方はね、まあ、なるべく、自己紹介とかはね、まあ、なしで行きたいと思ってますんで、まあ、皆さんもね、ぜひ、まあ、関わってあげてくださいっていう感じでございますということで、ね、実はね、昨日、まあ、1月1日ですね、まあ、これ一応撮影1月2日のまた夕方に撮ってるんですけど、まあ、1月1日ね、深夜にですね、まあ、ちょっと配信者さんのとこね、行ってました、ちょっと。でね、まあ、ちょっとね、まあ面白そうっていうか、なんか普通にまあすごそうな人だったんで、まあまた概要欄にまた書いとくんで、ぜひね、その人の参加型、もしやってたらね、僕ちょっと行ってる可能性がありますので、ぜひね、皆さん見に来ていただけると幸いです。ということで、なんとかなんでスルーさせんね。ただね、これね、距離的にはね、距離感結構いいから、これね、悪くないよ。そう、距離感いいから、そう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 、距離感いいとね、そうそう、なんかバグったアイテムが出ないから、これね、安心感。さあ、ジャンプアクション。さあ、ということで、よいしょ。さあ、もうこういう処理系はもう全く持って、ちょ、待って、やばいよ。オッケー。さあ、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 フィーヤちゃんをしっかりボコしといて、しっかりボコしといて、さあ、いいよ、悪くないよ。さあ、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 なんか割合いい接戦をしているように、もう見えるが、まあ、このボム、で、まあ、リア充もろとも爆発していく、そのところでございます。ということで、2勝目いただいてやろう、モロタレックだ。いただきました、2勝目。第3レースでいきましょうか。さあ、ということで、第3レース目やっていきましょう。第3レース目はビッグブルーということでやっていきたいと思います。スタートということでやっていきましょう。さあ、ということでね、今のところ2勝といって、
った感じで、悪くはないね。悪くはない。おぶねー。フィア怖いね。フィア怖いね。さあ、フィア、なかなかに、攻撃性の高いね。かなり攻撃性が高い。そんなところでございます。ということで、しっかりバナナをぶつけていく。しっかりバナナをぶつけていくといった感じでございます。ということで、まあ、ちょっと久々のタイマン企画なんでね、もう、マジで油断はできない。そんとこでございます。さあ、ビッグブルーなんで、ここバグボックスが存在するので、もしかしたらアイテムの差で負けてしまう可能性もあります。このコースは。はい、普通に。普通に負けるコースでもあるんで。さあ、しっかり。悪くない。オッケー。さあ、ちょっと下から行っちゃったけど、ちょっとね、まぁ、ちょっとここはしっかりと距離をね、まぁ、ちょっと短めにしながらダブルを割っていけないと。まぁ、割っていけないと。下手くそだからね。下手くそは割っていけないんですよ。さあさあ、やばいやばいやばい。フィアが暴れとる。フィアが暴れちょる。暴れちょる、暴れちょる。ねえ、なんでそれあかん。はぁ、嘘だろー。それあかんの。初耳。初耳ガッチャン。ガッチャンコ。さあ、ミドルコール当たるかな。どうだろう。下手くそだから当たんないと。ただ赤に持ってるよ。赤に持ってるからしっかりここでね。はい。1個目で2個目と投下させて、はい、当たんない。たくそだね。まあまあ仕方ない。まあでもいいよ、戦いだからね。まあこっから楽しんでいこうや。ということで第4レース目いきましょう。さあ、ということで第4レース目やっていこう。さあ、ということで第4レース目は DK ジャングルということでやっていきたいと思います。ちょっとごめんなさい。まあ、ちょっといろんな人にちょっと呼び込みしてたんで、ちょっとね、ご返信をしてました。申し訳なかった。さあ、ということで、どうしたどうした、フィア。なんかフィアがなんか、自由落カウントしてたわ。自由落カウントしっかりしてて。さあ、ということで、ちょっとフィアが今自由落カウントしてたからびっくりしたわ、ちょっと。さあ、ということで、ちょっと熱なってきたんで、ちょっとね、しっかりとちょっと半袖になりながらね、頑張っていこう。そのところでございます。ということで、悪くないね。さあ、コインは、ハーディマイ。悪くない。さあ、悪くないよ。さあ、最初はね、前出れても、後からね、しばかるのが、だいたいこのマリオカート8デラックスの、醍醐味なんで、さあ、後ろ、ファイヤーね。ファイヤーはまだ悪くない。だから赤さん来たらもう多分、絶対死ぬから、絶対死ぬから油断できないんですよ。スカルプリーもしっかり、シチリーもちゃんと決めていく。さあ、素晴らしいよ。なんかね、ここ最近ね、なんかあれなんですよ。なんかタイマンしてる人結構多いっすよね。なんか僕も結構、まあ YouTube とかいろいろ見てるんですけど、結構多いなと思って。まあいいと思いますよ、全然。ね、やっぱね、視聴者とのね、やっぱ交流の場。僕ね、やっぱ1000人、やっぱ頑張って目指してたので、自分の番なのでそれビッチビチする。さあ、ということで、そんな感じでちょっと距離縮まっちゃったんだけど、そう、いろんな実況者さん見てて、まあやっぱね、ちょっとね、1000人目指してたから、やっぱあの時ね、1000人目指してたから、あれなんだよ、あれだったんですよね。もうなかなかに視聴者さんの交流とかね、まあ、実況者さんとの交流を、やっぱね、切っちゃってたね。やっぱ切っちゃってたんで、まあ、ちょっとね、まあ、休業明けですけど、まあ、休業中にはね、ちゃんとね、視聴者さん、いろんな方とね、交流を図ってね、まあ、僕はやってたんで、まあ、全然ね、ちょっともう無理、もう喋りながらダメだ。ちょっと一旦集中しよう。ちょっとこの続きの話はまた後で。また後でします。さあ、ということで、ちょっと全集中して、全集中、水の呼吸1の形しといて、よいしょ、悪くないよ。さあ、ちょっとね、フィアがちょっとさっきファイアボールを投げてくれたから助かってたんで、あー、ありがとう、コイン。コインはグッバイなんですよ。コインはグッバイ、圧倒的1位獲得したということで、オッケー !3 勝。さあ、残り2勝して、もうフィアちゃんを、沈めていく。その時からでございます。第5レース目いきましょう。さあ、ということで、第5レース目やっていきましょう。第5レース目は SFC レインボーラーということでやっていきたいと思います。行きましょう。ということでね。さあ、ということで、まあちょっとめちゃめちゃなぐらいね、まあ結構喋ったんですけど、なんかタイマー集中してねえんじゃねえかっていう話なんですけど、ちゃんと集中してます。ちゃんと集中してますんでね、安心してください。何時もね、ちゃんと先生堂々と戦っておりますので、はい、まあ、舐めたプレイングなどはね、一切行わずに頑張ってますんで、よろしくお願いします。ということで行きましょう。さあ、ということでね、まあ、先ほどの話の続きなんですけど、まあ、いろんなね、実況者さんとの、まあ、交流をね、まあ、深めていくために、まあ、今年はね、本当にコラボを、多くやっていきたいなと、
思っておりますよ本当に、自分の意気込み上ね本当にやっぱコラボねしてね、まあ、ちょっとね向こう側のそんなっていうのコラボ相手の視聴者さんとも仲良くなってそしてね、自分の視聴者とも、やっぱりね、仲を、たくさん深めていこうかなと思っておりますでね今年ねライブ配信を増やそうかなと思いますはい今までだとまあ、金土、もしくは土曜日のね、1回だったと思います私ねはいちょっとねまあ、ちょっとまあ、いろいろな事情上ねまあ、ちょっとそうしてたんですけどまあ、ちょっとライブ配信をちょっと増やそうかなって思っててね、考えておりますまあ、長期休暇とかねまあ、ある時はちょっとだけ生配信を多めにやろうかなって思ってますんでぜひともね皆さんそのところはよろしくお願いしますただねちょっとね今年はねちょっと免許とかね車の免許です現実です現実でちょっと免許を取らなきゃいけないんでちょっともしかしたらね今年はまあ忙しくなりますが皆さんね、ぜひとも何卒ねよろしくお願いしますということでめちゃめちゃ話しちゃったわ4勝目いただきましたラスト1勝かけて戦っていきたいと思いますいきましょうさあということで6レース目やっていきましょう6レース目は GBA スノーランドということでやっていきたいと思いますスタートということでいきましょうさあということでラスト1勝かけてね全力でやっていきながら、しっかりね、ちょっといろんなことを喋っていきたいと、思っておりますんで、ぜひともね、よろしくお願いします。やっぱ危な。やっぱ危な。ねえ、こんだけトークしながらもね、しっかりとちゃんとしたプレイングをね、しっかり見せていく。そのところでございます。ということで、ちょっと待ってよ。ちょっと待って、なんでそこで俺は置いてしまうのだ、私は。私はバカなのか。ちょっと待って、ちょっと、おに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 。おにおにおに、ねちょちょ、もう、無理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 。無理無理無理。無理無理無理。さあさあさあ、ちょっと落ち着いて。ブーメランはちょっとマジで危険だから。ねえ、ちょ、もう、って、フィア。フィア。うん、落ち着こう落ち着こう。一旦深呼吸をしっかりしてもらいたい。そのところでございます。気持ちすぎ。いいよ。ショートカット使うわ。うわー、ギリ耐えていく。ギリ耐えていく。悪くないよ。さあ、ということで。ダブルしっかり割っていって。悪くないよ。さあ、ということで、今んとこコインは9枚。悪くないね。そういえばね、ちょっと、まあ、また話題になるんですけど、まあ、最近ショート動画、僕、まあ、上げてて、まあ、かなりね、まあ、絶好調なところなんですけど、アンチコメントが多いね。アンチコメントが多くて、もう僕もなんか、ここ最近、ちょっとコメント書いてたのめちゃめちゃめんどくさくなってきてるんですよ。ここだけの話ね。めちゃめちゃなくらいにめんどくさくなってて、まあ、ちょっと、まあ、大切なやつとかね、まあ、大事なやつとかは、まあ、ちゃんとね、返信。していくちょっと落ち着こう落ち着こうフィギュア変身していく予定なんで皆さんぜひともよろしくお願いしますさあということでこのね短距離走もしっかり駆け抜けて危ないねフィギュアちゃんフィギュアちゃん対戦ありがとうございました決めていくよーしウィナーオッケーということで本日のタイマーは以上となりますまたね次回第5弾まだねいろいろね依頼を受けてるのでねこれまでもまたねやっていこうかなと思ってますんでねぜひとも皆さんチャンネル登録高評価ぜひ押してね、タイマン企画やりたいよーって人はぜひねツイッターの DM より、お待ちしておりますのでぜひね、どんどんお声掛けくださいということで以上お疲れ様でしたバイバイ